はい、皆さんこんにちは、榊敦でございます。12時ですね、2024年3月はですね4日でございました。はい、このねなぜか私が見ているですね、卓上カレンダーはですねオープンハウスですですね、こう今2024という文字が飛び込んできました。オープンハウス、どこやろこれ、根津の写真が出てますね。3月はふーんという感じでございます。はい、行きましょうか。ですね、現代ビジネスに今日出ました記事です。相次ぐ空軍の主力喪失でロシア軍の国防力はガタ落ちしたと、お書きになっているのは鈴木英司さん、英司でいいのかな、元航空自衛隊情報幹部ということでございますね。ですね、行きましょうか。2月23日、ロシア空軍の A50 AWACS 早期警戒管制機が1月に続いて再びアゾフ海周辺で撃墜された。アゾフ海と申しますのは黒海のですね右上にあるですね、まあ黒海にクリミア半島ってビヨッとこう飛び出てるんですね。その右側のある海でしてですね、ほぼこれはですねロシアにくっついてますんで、ロシアというかまあウクライナのですね、ウクライナとロシアの海みたいな感じですね。ただしそのアゾク海の沿岸は今すべてロシアがですね占領しています。ですんでロシアからしたらですね内海みたいなもんなんですね、現状実質的に。そこでですねこの A50 AWACS というのが落とされた。これものすごいですねロシア空軍あかんやんという話なわけですね。でつまりですね何度落とされたか知りませんけども、かなりウクライナが占領しているウクライナの領域からは遠いんですね、現状の。そこで落とされてるんです。まあそれはいいんですけど、でこれでですねこの鈴木さんご指摘の通り、実際に稼働しているのはですね A50 っていうのが5機程度だったんですけども、もともと6機あったんですね。それが1機落とされて、また1機落とされて、これ4機というのがですね、まだ4機あるしええやんと思うでしょう。ああいう飛行機ってね、簡単に言えばね24時間ずっと飛んでるんですよまあね別に飛ばす必要はないっちゃないし、あるっちゃあるんですね。でレーダーっていうのは地上から行きますとですねこうピヨッとこう行くでしょう。ほんでやっぱり隙間ができるんですよ、この飛ばないところ、レーダーカバーできないところができるんですね。ところが上からレーダーをこうやりますと全部カバーできるんですね。山の向こうレーダーであればこうこっちで山があれば山で遮られてしまうでしょう。その向こうはですね、電波が届かないところがどうなってるかわからないでしょう。ところが上からこうやってますと全部どこで何が起こってるのかって大体わかるんですね。だから非常にこうなんて言いますか大事なんですよ。で、ものすごい機材をいっぱい積んでるんですね。で、実はですね日本もですね日本海やですね東シナ海に24時間飛ばしてるんですよ。東シナ海は多分ですね海上自衛隊のテリトリーだと思うんですけど、日本海に関しては多分航空自衛隊が飛ばしてるんですね。これは一応機密事項、機密に近いというか当たり前ですけど、みんな知ってるんですけどね、知ってるんですけど、なんて言いますか、やってることはやってるんですよ。あんまり言えませんけども、お話を伺ったことがありましてですね、結構長い時間飛んでるみたいですよ。十何時間とかね、きついでしょうとか言ったら、いやそれはきついですって。でイメージとしてはね、皆さんがですね、どう言いますかね、海外旅行に行くときに乗るでかい飛行機あるでしょ、あんな感じなんです。むっちゃでかいんですよ、むっちゃでかい。だからですね、トイレもあればですね、食事の施設も、食事の施設って別に調理はしないと思いますけども、温めたりするものことができるぐらいのことはあるわけですね。で、まあかなりきつい任務らしいですよ。で、そういった飛行機がですね、早期警戒機が落とされたということですね。でさらに言えばですね、最近ですね、SU-34 というのは、これはスホイと言いまして、ロシア空軍のまあ主力と言っていいでしょうね、が11機、SU-35 2機の13機ですね、この2月以降だけで撃墜してるんですね。それで、こう始まってから、このウクライナの戦闘始まってからですね、固定翼機っていうのは30何機撃墜されたというふうに言われています。
第二次世界大戦の時ってまだあの飛行機は安かったんですね。だから何百機とかって撃墜とかああいう話があるんですけど、今はですね超高いんですよ飛行機自体が。で、あとそのパイロットを養成するのにもですね最低3年かかるんですね。あの全くのズブの素人から育てると、あの養成すると最低で3年かかるんです。でやっぱり一丁前になるのは5年6年なんですね。で、戦闘機が失われるのも痛いし、もしかして搭乗員も失われてるんであれば、ま、さらに痛いわけですね。で結構だから今ですねロシア空軍ガタガタというのはこの記事ですね。で、あのそれが証拠にですね、こう前にもやりましたけども、あの昨年の12月14日日本海から東シナ海の上空において7度目となるロシア空軍と中国空軍の戦略爆撃機による中露共同飛行が行われた。この飛行にあたり日本海においてはロシア空軍の SU-35-4機、東シナ海においては中国空軍の J-16-7機がエスコートを実施したということなんですけども、そのですね、まず来ていたのがですね、あの本来ならですね空軍機が来るのにですね海軍機が来ていたということが一つとですね、そのエスコートをしていたですねその戦闘機がなんとですね、いわゆるアクロバットをやるですね戦闘機だったんですね。でアクロバットやる人たちで、日本でも何かありますよね、アクロバット飛行の。あの、五輪の時にこうやって五輪のマーク作ってましたけど、あれですね、やるチームの戦闘機が来て、だド派手な、こう、それを塗装してるんですけども、本来あれにはですね、いわゆる武器は積んでないんですよ。だその方が機体軽いでしょう。だからこういうアクロバット飛行ができるんですけども、それに武器を積ましてですね、それでエスコートした。なんで？じゃあ要は足りないからなんですよ。あの、ロシアにとっての極東エリアっていうのはね裏側なんですね、でそこに主力が置けないわけでして、でだからですね、あれこの本来こうサブみたいな空軍の部隊がいるんですけど、それさえも今ウクライナに駆り出されたというふうに思われています、考えられています。だ非常に今ねロシア極東エリア手薄なんです。なんですよ。だからってですね、日本やアメリカがですね、攻めかかるなんてことはないですけども、下手したら中国は分かりませんでって、さっきもこんな話しましたけど、潜在的に敵国同士なんですね、中国とロシアって。だから今手薄になってるっていうところを中国がいるしっしーとこうやって見てるはずですよ。まあそれはいいんですけど。で、あれ極東で何かしなあかんって、じゃあ、まあ、戦闘機部隊おらへんやんって、じゃあアクロバット機お前行ってこいってそういう状態なわけですね。で現状ですね、これウクライナの戦いが始まって以来言われてるんですけども、ロシア空軍はですね世界第2位ぐらいの規模を誇っていたのにですね、いまだにあのウクライナ地域の制空権は得ていないんですね。得ていない、なぜかというとですね、あのウクライナ全土の防空システムがあってですね、そこから発射されるミサイルでですね撃墜される恐れがあるということですね。あのただ戦闘開始2年前のですね侵略開始の時にですね、ウクライナの地上のレーダーは全部やられたそうです。当たり前ですけど、固定された地上のレーダーってどこにあるか分かるでしょう。そのレーダーを発している限り、そのレーダーの元に向かってこうミサイルを飛ばしていけばですね必ず当たるんですよ。だからまず地上のレーダーは全部破壊されたと言われてます。でじゃあなんで今ウクライナの空を守ってんのやったら、移動式なんです。移動式っていうのはですね車に積んであるんですレーダーが。でビーッとレーダー探査して、で危険やと思ったらすぐに閉まってビーッと移動するんですよ。そうするとそこに向かってミサイルが飛んできてもですね、電波を失ったらですね命中できないでしょ。なんで今移動式のレーダーで防空システムが機能してるんですよ。なんとそうするとですね、あれです、ロシアの空軍機がですねウクライナ上空を飛んでもですね、その防空システムが稼働してるんで対空ミサイルを撃てるわけです。対空ミサイル怖いですよもう当たったら撃墜ですからね。だからロシア空軍はですねウクライナの防空システムが作動してるところにはですね一切こう戦闘機を出せないんですね。で出すと撃墜される恐れがあるわけですから。でさっきも言いました通りですね、あの戦闘機もですね搭乗員もですねもうあの消耗品みたいに使えないんですよ。もうそれ第二次世界大戦の時と全然違うんですね。第二次世界大戦ある意味消耗品だったんですね、戦闘機も搭乗員も。
でも今はですね、そんなもん、なもん、高い高い、でですね、使えないんだけども、30何機は撃墜されてですね、今やですね、ロシア空軍はですね、あんまり機能してませんよというのがこのニュースですね。はい、まあ、ほとんど読みませんでしたけども、この大変興味深い記事でしてですね、まあ、非常に詳しく踏み込んだことが書いてあるんですけども、興味ある方はぜひ読んでみてください。はい、皆さんどうもありがとうございました。